世界の中心ゲートピア。ある時天空から女神が舞い降り여신은 거대한 문 하나와 각지의 여러 문들을 소환시켰고 문 안에는 키라크리라 하는 에너지가 존재했고 이로 인해 사람들이 몰려들게 됩니다. 키라크리로 인해 세계가 부흥하며 여러 기업들과 길드들이 생겨났고 大事な話だから絶対に来てくださいって言ってたけど 여기 주인공 미나토는 유토리아라는 소꿉친구를 만나러 가는 길이었죠. もうずーっと待ってたのよ。それより大事な話って私昔からこの展開は社長に向いてると思ってたの。ちょっと待ってってまずはオフィスに行きましょう。 유토리아는 갑자기 미나토에게 자기 회사의 사장이 되어달라 こ 말했고 のまま社長が不在では会社は確実に倒産します。これからは社長と秘書ですから当然敬語です。希望カンパニー懐かしいな。子供の時来て以来だ。 이 회사의 선대 사장은 미나토의 아버지로 지금은 사장 자리가 공석이었죠. ですから湊社長には頑張っていただかないと。今は無職でしたよね。確かに最近はどの企業も大変で。だったらいいじゃないですか。この書類に記載して正式に先代の後を。ユトリアがやってもいいんじゃ。私は社長に向いてないんです。私を含め4名の社員さんがいますが 이 회사에는 4명의 직원들이 있었으나 사장을 할 만한 사람은 없는 상황이었고 例のブツを用意しておきました。社長でダンジョン攻略しましょうです。 이는 초짜인 사장도 던전 공략에 대해 배울 수 있는 도구였죠. 働き方の基礎を学んでもらう大切な講座です。社長、プログラムに従ってください。新米なんですから。各企業の社長さんは顧客やマニューが出現したりもするので、社長さんは先頭。進路選びも社長さんの大事な仕事です。で、ダンジョン内に眠るキラクリ 그리고 던전 안의 키라크리를 통해 수익 활동도 가능했고 揃えて新たな探索を行うことが業務の。思った以上に大変そうだ。ただいま。ちょうど外回りに出ていた社員さんが戻られました。この人前に話してた新社長の湊さんです。ちょっとユトリア。 하지만 유토리아는 웃는 얼굴로 미나토의 말을 무시한 채 소개를 이어나갑니다. こちらは僧侶の誠回復は彼にお任せください。それにしてもすごく大きなリュックだね。荷物呼ばわりするとぶち殺すでありますよ。ただのリュックです。 에메랄드 머리의 소녀는 전사 역할의 아키라로 마코토의 누나였습니다. ベテラン社員のカイトさん、よろしくお願いします。ここに私を加えた4人が希望カンパニーの社員です。歯応えのある仕事を持ってきてよね。できればどのような仕事でも。紹介も終わりましたし、早速ダンジョンに行きましょう。 미나토가 공식적으로 사장이 되려면 주주인 집행임원의 승인이 필요했고 이는 던전을 클리어해야 하는 조건이 있었죠. ダンジョンか。僕たちもサポートするし、難易度はそれほど高くないので大丈夫ですよ。剣？これってハンコ？ 보스인 마술을 쓰러뜨리면 수령인이라는 도장을 찍어 보스를 얻을 수 있었습니다. あら、行くわよ。ランクは？二つ星かな。 랭크는 1성부터 7성까지 있었고 미나토는 사장인데도 2성이라는 매우 낮은 랭크였습니다. マジです。社長、指揮を。あっさり。本当に大丈夫なの？こんな社長で。ですけど、絶対多分ってどっちよ。 이들은 이동 중 혼자 있는 한 아이를 발견하게 됩니다. 大丈夫？ねえ、僕からでも依頼って受けてもらえますか？あら、ずいぶん小さなお客さんね。 사원들은 지금은 시험 중이기에 당연히 의뢰를 거절하려 했지만 たとえどんな小さな依頼でも誰かが必要としてくれる限り。先代も同じこと言ってたわね。 미나토를 중심으로 이들은 의뢰를 수락하기로 결정합니다. やったー！ありがとう、お兄ちゃん。シルメの花が欲しいんだ。届かなくて。結構高いね。 이 꽃은 누나의 생일 때 선물하기 위한 것이었고 そういうことなら任せ。私に任せて。僕も行くよ。じゃあ、みんなはここで待ってて。 꽃을 따기 위해 미나토와 아카리가 함께 이동했습니다. でもどうしてシルメの花なんだろう。心の愛情への感謝。シルメの花言葉よ。誠にシルメの花をプレゼントされたことがあるの。なんかあの時のことを思い出しちゃって。 아카리는 처음에는 의뢰를 받는 것에 소극적이었지만 사연을 듣고 적극적으로 도와주었고 どうした？これくらいなんともう。どうぞ、こちらが依頼品です。 꽃을 건네려는 순간 이들 앞에 마수가 나타나죠. 気をつけてください。ボス魔獣のポリフです。社長は下がって私に任せて。このクラスの敵が出るとは予想外ですね。先やり。後ろに目でもついてんの？社長は後ろに。バトル要員じゃないですから。あの
反射神経は厄介ですね。なんで攻撃が当たらないんだ。 미나토는 푹신한 꼬리를 보고 꼬리에서 탐지 능력이 나온다 판단했고 多分あのモフモフがセンサーみたいに攻撃を察知してるんだ。昆虫の角みたいなものですね。うりゃ미나토의 활약으로 보스 마술을 쓰러뜨린 데 성공합니다. なんか魔獣を退治した実感が湧かないけど。あっちに何かあったけど、お兄ちゃんたちが探してたものじゃない？就任試験合格書付きのキラクリです。やっぱり社長に就くのはもう少し考えさせ。結局何も聞き入れてもらえなかった。 결국 미나토는 공식적으로 이 회사의 사장이 되기로 결정되었고 とにかく今回はうまくいって何よりです。ガイドさんって社長でダンジョン攻略しましょうに出てまして、どうしてそんな映像に？それは秘密です。謎の多い社員さんばかりだけど。 다음날 회사에 출근한 미나토. 実は我が社にはお金がないんです。そうに聞かされる話じゃないか。お金がないってそれは全然ないってこと？おそらく今期はこれまで以上の大赤字で零細企業に認定されました。まだこの額なら巻き返せるよ。でもその分装備品の修理や備品の補充ができ 장비가 노화되면 모험가로서 인정받기가 어려운 상황이었고 装備品ならそこにもあるよ。ると一生お金に困る呪いが付与されます。疲れると生涯異性に縁がなくなる邪相。 회사에는 여러 가지 장비들이 많았지만 모두 상태가 정상이 아닌 것들이었죠. 武具集めは先代の趣味でしたから、使える装備品もそれなりにあったんですけどね。 가이드는 다른 사원들도 몰랐던 선대 사장이 던전에서 가져온 좋은 무기들도 있다 말하는데 博物館に寄贈されてしまいました。 이미 박물관에 기증되어 버렸고 되찾기 위해서는 정식 수순을 밟아 신청해야 했습니다. 遺産があるなら活用しないと。この会社のためにも。 미나토는 유토리아를 데리고 곧바로 박물관으로 왔고 行動12級にちなんだクロスなどもあるそうです。希望カンパニーのものなのですが。希望カンパニー様の遺産ですね。はい、ご覧になりますか？もちろんです。これが先代の遺産。お渡しするには相続税をお支払いいただく必要があります。ざっとこれくらいですね。 그런데 상속세는 이들이 지불하기에 너무 큰 금액이었죠. まさか相続税が必要だなんて。ないから遺産が欲しいのに。相続税さえ払えればなんとかなるんだよね。諦めたらそこで試合終了だよ。至るところで耳にする名言ですね。みんなで知恵を絞ればきっとなんとかなるよ。株とかは？デイトレードとか長期投資とか。おそらく今の元金では心もとないかと。そういう社長は何かいいアイデアないの？内職とか？はい却下。これとかどうでしょう？そこの公募ナビで見つけたんですけど。 이는 모험청 주최의 시합으로 입상하면 상금까지 받을 수 있었습니다. いいじゃない。私も賛成です。ユトリアの断固たる決意があってこそ。もう書の読みすぎかもですね。グッド冒険コンテストですね。はい、受け付けてますよ。それでは当コンペの説明をさせていただきます。 대회는 협회가 지정한 던전에서 발주서가 있는 키라크리를 얻는 팀이 우승이었고 目的のキラクリを入手したカンパニー様が入賞。よかったですね、参加できて。あの女は確か希望カンパニー。いいだろう、こちらのやる気も出るというものだ。 얼마 후 대회가 시작되었습니다. さてやってやるか。インペリアルなどの上場企業、一流カンパニーの社員さんも私たちが絶対1位を取るんだから。久しぶりだな、あかり。あんたは誰だっけ？だが冒険者育成専門学校同じクラスだったろ。セイバーだっけ？ライバーだ。 라이버는 예전부터 아카리를 라이벌로 생각했고 사이에치라는 회사를 세운 멤버 중 하나였습니다. サイエッチは最近有名な新興企業です。はーい、それくらいにしましょう。そうだったなバルミ。希望カンパニーごときアリのように踏み潰してくれる。大変長らくお待たせしました。開催いたします。最新部にある発注書付きキラクリをゲットしてください。スタートです。ほら社長、私たちも行くよ。 그렇게 많은 모험가들이 참여한 대회가 시작되었고 ずいぶん早いわねゲーバーたち。ライバーだよ。ただの同期であいつは嫌なやつってだけ。どっちがいい成績か一方的に勝負を挑んできた。俺の依頼に一緒に来てもいいぞとか見せびらかしてきサイエッチに来いとか言い出すし。お客さんですよ。ストレス解消にぶっ飛ばしてやる。大したことないわね。情けない連中だ。また出た。何なのよあんた。 이들은 라이벌을 무시한 채 곧바로 이동하는데 あら、行き止まりでしょうか。契約が成立するのはいつか。 이곳은 퀴즈를 맞춰야 다음으로 넘어갈 수 있는 곳이었습니다.
どうだお前らに答えがわかるか。 아카리는 라이버에게 답을 몰라서 우리를 기다린 거냐며 도발했고 答えはだなこれだ。だったらお前たちが解いてみろ。答えは1の何？ 그 사이 미나토는 손쉽게 정답을 풀어냈습니다. やはり様子見をしといてよかったですね。年後の返済額はいくらになるでしょう。呼んだか。875ゴールドだね。見事な頭脳です。いや、さっきからうろちょろしてあかりとはどういう関係だ。お前が例の新社長だ。そんな貧弱そうななりで。確かにバトル向きじゃないけど、これでも一生懸命やってんだから。二つ星なんて冒険者になって1ヶ月でもなれるら。ちなみに俺は4つ星、こっちのバルミは5つ星だ。 라이버는 사장의 랭크가 낮은 회사는 안 봐도 뻔하다며 도발했고 키보 컴퍼니에게 승부를 걸더니 자신들이 이기면 아카리에게 사이 엣지에 오라고 말했습니다. 希望ごときではお前の能力が活かせな。ないんで私があんたの会社なんかに。負けるのが怖いのか。 라이버의 도발에 아카리는 그 승부를 받아들였고 お前がうちにやってくるのが楽しみだ。社長は悔しくないの？私は悔しいよ。そこをバカにされたのと同じだよ。姉さんと違う職場で働くなんて。 이들은 모두 힘을 합쳐 승부에서 이기자 다짐합니다. ライバーさん、よろしかったのですか？あんな約束を。社長が2つ星ランクの会社だぞ。負けるわけないだろ。あいつらより他のカンパニーが心配だ。 여전히 퀴즈 미션이 계속 이어졌고 そういえば誠くんの趣味は植物採集と魔獣。この答えはね、2のほうれん草。 이번엔 이쪽으로 지식이 뛰어난 마코토가 활약했습니다. サイエッジの方々には負けられませんからね。なんで植物採集とか魔獣観察が好きになったの？ 마코토는 어릴 적부터 몸이 약해 도감을 보는 것을 좋아했고 時間を忘れて読んでたと思う。このダンジョンでも珍しい植物がたくさん見れてすごく。こっちのメガザメ草は徹夜明けの疲労回復に調合すればいろんな薬とかも作れるし。この草面白い形してる。社長、それはダメ。それはトリラスの草だよ。トリラス。 1週間以内に必ずリストラされるっていう魔草なんだよ。それはまずいですよ。せっかく連れてきたんだから。こいつは僕が何とかする。みんなは離れてこっちを見ないで。植物についてはプロですから。私の弟を信じなさい。何今の音。気にしない方がいいですよ。なかなか美味でありますな。高い目みたいなものが見えたけど。まさかトリラスの魔草が生えてるなんて。何にせよ社長が無事でよかったわ。さっきのってなんでもない。 그때 어디선가 큰 비명소리가 들렸고 미나토는 이번에도 이를 그냥 지나칠 수 없었습니다. ああもう助けりゃいいんでしょ。助けりゃ。 그런데 도움이 필요한 자는 라이버였고 なんだその目は。誰も助けてくれなど頼んだ覚えはない。勝つのは俺たちサイエッツだ。絶対に。とにかく急ごう。このままだと先に気楽りを。 곧바로 라이벌을 뒤쫓아가 보니 거대한 마수와 싸우고 있었죠. 三つ首魔獣ですね。 삼두마수는 사전과 부하의 머리가 한 몸에 있는 특징이 있었습니다. 首の動きに惑わされないでください。苦戦してる。あの二人だけじゃ厳しいかも。ほっとくわけにはいかないよ。さっきも裏切られたのにしょうがないわね。行こうみんな。総攻撃を。助けなどいらん。そういうわけにもいかないでしょ。俺たちは邪魔だけはするなよ。口だけは達者ね。ダメだ。 삼두마수는 생각보다 너무 강했고 모두가 힘을 합쳐도 쉽게 이길 수 없었습니다. そういえばあの首。そうか。二手に回り込んで四角から攻撃するんだ。ライバーさんは上にある上司の首を。 무언가 방법이 보인 듯한 미나토는 적극적으로 오더했고 私は下の首、あんたは上の首だからね。 갑자기 삼두마수는 서로 공격하며 자멸하기 시작했습니다. と部下が互いに互いを攻撃したと勘違いさせられる。もう自分たちの喧嘩で周りが見えてないみたい。これを計算していたというのか。やはりあの人。行くぞ。なんとかなったわね。そんなことより勝負はまだついてないぞ。これで勝負は俺たちのない。本当だ。キラクリは私がいただきました。私はスバル、インペリアルの社員です。 임페리얼은 강한 회사 중에서도 손에 꼽는 실력이 있었고 私はあなたたちがここに来るよりも先にキラクリを入手していました。 이자는 삼두마수가 자고 있을 때 조용히 키라크리를 챙겼었는데 率先して戦いを挑んでおりましたが、
사실 자고 있던 삼두마술을 깨운 것은 라이버였죠. それも効率的な仕事の進め方です。ではこの気楽りは私がいただくということで。さすがは超一流の上場企業社員ですね。インペリアルか。結局1位にはなれなかったわね。 그래도 이번 대회를 통해 상금을 꽤나 얻을 수 있었고 あいつをギャフンと言わせられなかったのが悔しくて。広い心で引き分けということにしてやろう。湊さん、あれ、湊さんって実は普通の人じゃありませんよ。先ほどお見せになられた知識と頭の回転の明らかにライバーさんより上でしたよ。実力に見合わない大口で調子に乗ってしまう。バルミさん、こういうキャラだったんだ。 발미는 미나토가 기존 직장을 그만두고 키보 컴퍼니에 들어온 시점을 물었죠. 同じ時期に某一流企業を辞めた優秀な社員が偶然なんでしょうか。そうだと思いますよ。今のところはそういうことにしておきます。またどこかでお会いしましょう。手強い魔獣がいたりと。皆さんお疲れでしたから。さっきは何をお話になっていたんですか？おう、バルミさん、大したことじゃないよや。めたりなんかしないよね。そのあかりさんも言ってたじゃない。この会社は家族みたいだって。ここはなんだか居心地がいいんだ。僕は今この希望の社長なんだから。変なことを言って申し訳ありません。 다음날 회사로 급하게 달려온 유토리아. 美味しい話が見つかったんです。これです。宝の地図？ 이들은 상속세를 구하기 위해 보물을 찾아야겠다 생각했고 私はマリカ。可愛くて天才的な魔法。 이 지도는 유토리아의 지인인 마리카로부터 얻을 수 있었습니다. マリカちゃんとは以前依頼の途中で知り合ったんです。一緒に宝を見つけて山分けしようって。 그런데 다른 사원들은 이미 일정들이 있기에 미나토와 유토리아가 함께 가기로 합니다. じゃあ社長、私の代わりに絶対お宝ゲットしてきて。プレッシャーだな。私も一緒に行きますし、やるときはやる男ですから。心配いらないよ。必ず宝を持って帰る。まずは緑の迷路で鹿の角の地面を。町外れにあるルルドの森じゃないかな。あんまり信用できないけど、とにかく行ってみましょう。社長とユトリアさんってどんなつながりなの？子供の頃は兄弟同然で一緒に暮らしてたそうよ。着いたわよ。ここがルルドの森。どこかに角が刺さっているんでしょうか。 마리카는 이 지도를 모험가인 할아버지의 창고에서 발견한 것이라 말했고 1年前に亡くなったから。それよりほら、さっさと鹿の角を探すわよ。 이곳에서 우연히 전에 만났던 토마스를 만나게 됩니다. トーマス、久しぶりだね。 미나토는 토마스에게 사슴뿔에 대해 물어봤고 ここら辺の人ならみんな知ってる有名な場所だよ。ちょっと、こんなガキンチョ頼りにすんの？じ10歳だけど。ゃあ私の方が2つ上ね。とにかく案内お願いできるかな。こんなのでお宝が見つかるかしら。ここが鹿の角。確かに角みたいですね。本当にここが鹿の角なの？そうだって。 이곳의 땅을 파본 결과 어떤 물건을 발견할 수 있었는데 これがお宝？ 안에는 어떤 메모가 적혀 있었습니다. お化け屋敷の奥にある絵を調べろ。ほら見つかった。偶然かもしれないし。この宝探しって僕も一緒に行っていい？ 보물찾기에 흥미를 보인 토마스는 이들과 합류하기로 했고 それならきっと近くにある廃屋のことだね。こっちこっち。ここがお化け屋敷ですか。この辺で遊んでるやつなら大体知ってるけど。私の家はすぐそこ。丘の上よ。マリカ友達いないんだ。そんなことないし。私には友達なんて不要なの。この調子でお宝もゲットですね。ここがお化け屋敷か。誰も住んでないだけあって真っ暗。 하지만 내부는 너무 어두워서 이동하기 쉽지 않았는데 もう、ほんと何もできないのね。すごい、杖が光ってる。マリカは冒険者になるの？そうね。尊敬されるおじいちゃんの後を継ぎたいって。何よ、鍵かかってるし。あ、ここに穴があるよ。だったらこれでどう？はい、開いたよ。二人がいてくれてよかったよ。もうちょっとで一番奥かな。そうね。 순간 미나토는 지금까지 왔던 길이 마치 마리카와 토마스를 위해 꾸며놓은 것 같다는 느낌을 받았고 ただの偶然じゃないですか。それよりお宝ですよ。ここが一番奥ですね。俺のことかな。こんなところに魔獣が。このマリカ様が相手になってやるわ。ゴースト系の魔獣には炎魔法がよく効くのよ。何かあります。親愛なるマリカへって書いてあります。これって
親愛なるマリカへ。 이곳에 있던 편지는 마리카의 할아버지가 살아있을 때 그녀에게 남긴 것이었고 お前は昔から賢かった。同じ年頃の友達がいない。だから宝の地図を残したのだ。 할아버지는 마리카의 마법과 친구들의 지혜가 함께 있어야 보물을 찾을 수 있게 만든 것이었죠. 本当の宝物を見つけられるように。何よこれ。おじいちゃんがいてくれればそれでよくて。おじいちゃんはマリカに友達を作りたかったんだよね。マリカの友達だから。僕らは友達だ。友達。よかったね、二人とも。肝心のお宝はダメでしたけど、子供同士の距離は縮めてくれるんですね。ですね。おかげで仲良くなれたので。社あ、みんな。長！目のものは見つかったんでしょうね。マリカとの宝探しから数日後。 결국 보물을 찾지 못해 돈이 부족한 상황이었고 何をのんきなことを言ってるんですか。お金ならあるわよ。 그때 마리카가 큰 돈을 들고 이곳을 찾아왔는데 まさか盗みだったらどうやって。 이는 고스트를 잡고 나왔던 팔찌가 비싸게 팔린 돈이었죠. やりましたね社長。この会社そんなに経営がやばいの？ほら。その代わり頼みがあるけど聞いてくれる？この会社で雇ってほしいんだけど。私を社員にしてって言ったの。一緒に宝を探して楽しかったし。本当？ありがとう。なら決まりね。よろしく頼むわ。 이렇게 마리카가 키보 컴퍼니에 합류하기로 하는데 正式な契約書が必要なんです。 그러기 위해선 정식 계약서를 작성해야만 했습니다. おーい、マリカ。何よ、うるさいわね。契約書まだ出してないって聞いたから取りに来たんだけど。しまった場所を忘れただけよ。これをなくしたというのでは。これはものすごく散らかる。契約書だっけ？多分ここじゃなくて物置ね。なんか不安だな。ここもやっぱり。 계약서를 찾던 중 마리카의 할아버지에 대한 이야기가 나오는데 冒険者ランク7つ星の有名な魔法使い。私も同じくらい天才ってわけ。あった。 계약서를 찾았지만 마을의 지하도로로 이동되어 버린 두 사람. 侵入者と間違われて強制的に転送されたのよ。何にせよ早く戻らないと。何これ。機械化したダンジョンだと？それまでなかったゲートが突然現れたらしくて。 한편 내부가 기계화된 던전에 대한 소문이 퍼지고 있었고 そういうことなら捨ておけんな。いつの間に出現したんだ？俺の好きな言葉。一番乗りだ。 라이버는 재빠르게 이곳에 대해 조사를 시작합니다. 本当にあちこち機械化してますよ。かなり広範囲まで侵食されているようだな。今までこんなのは見たことない。そろそろここを出な。ネズミは大嫌いなの。離れないでよ。攻撃魔法を食らわせるからね。そのあたりは年相応だな。まるで何かから逃げてるみたいだ。多分ネズミの後をたどれば出口があるはずだよ。じゃあ応募ってよ。え？緊急避難よ。あら、意外と乗りやすい背中ね。これはもはや空間が変化しているな。必ず何かある。俺の勘がそう叫んでいる。おい、あれを見ろ。エアースだ。でも弊害もあるようです。マリカ、出口だよ。寝ちゃった。でもなんだろうこの異変は。そんなことがあったんだ。うん。いずれ調べた方がいいかもよ。その契約書は？あ、マリカの家だ。 그때 가이드가 이곳에 나타났고 うちのライバーさんがダンジョンで怪我をされたそうなんです。あいつは性格悪いけど腕はそこそこ立つはずなの。奇妙なダンジョン？いろんなところで変なダンジョンが見つかってると聞いたことがあります。社長が見た地下道の異変も同じ原因かもしれません。ライバーさんに詳しい話を聞いた方が良さそうだね。 그렇게 라이버가 입원한 병원을 찾은 일행들. 失礼ですが、アポは終わりですか？待ってよ、知り合いなんだけど。申し訳ございません。規則でして。 그때 이곳에 발미가 나타났고 で、今日はどうされたのですか？ライバーさんにお会いして話を聞きたいのですが、私のお客様ということにしておいてください。ですが、規則で3度は言わせないでくださいね。どうぞこちらへ。あんなダンジョン行くんじゃなかった。お前ら何しに来たの？ちょっと心配してきたのにその言い方はないでしょ。街の地下道で奇妙な光景を目にしたんです。このゲートピア全体に異変が起きてるんじゃないかと。奥には貴重な金属が大量にあった。そこにはこれまで見たことのない魔獣どもがいたのだ。多勢に無勢ですって。いや、うるさいから見てよ。どうだ。
でもそんな状態でよく戻ってこられたわね。重くて大変だったんですよ。本当は這いつくばって感謝してほしいんですが、ライバーさんが無様に負けたというだけの話でした。とはいえ見逃せません。大量のレアアースですよ。 이들은 상속세를 내기 위해 라이버가 갔던 기묘한 던전에 가보기로 か 했고 なり危険だろうけど挑戦してみようか。じゃあ早速オフィスに戻って準備を。お前たちを行かせるわけにはいかない。無駄に怪我するだけだ。そんなのわかんないでしょ。この俺を倒してから行く。あちこち折れてるんですから。別に何もしてないけど。ではお大事に。あかりさんたちを気遣って止めたんですか？実際あいつら程度じゃ太刀打ちできないと思ったから。入社して初の男女ね。行くよみんな。希望ファイト。正直恥ずかしいわ。ごめん。さあ、何これ。でもまるで生きてるみたいだ。異変は奥の方から広がってるみたいだ。慎重に進もう。もしかしたら父さんの失踪とも何か関係あるかも。スバルさん、そろそろ。今回は見送ります。なぜです？このダンジョンにいかなる危険が潜んでいるか未知数です。リスクを冒してまで目先の利益を追求する必要もない。せいぜいお手並み拝見と参りましょう。奥に進むにつれてどんどんひどくなってくわね。嵐の前の静けさってやつかしら。何か見つけたらすぐに。あ、嘘。そんなベタな。こんなの聞いてないんだけど。映画とかでよくあるやつだし。行きます。 하지만 아직 끝이 아니었는데 またトラップ。これはなんか薄ら寒いわね。まるで工場みたいだ。異変はここから広がってるのでしょうか。そんな。見てよこれ。レアアース。ついに父さんの遺産が。何こいつら。こんな魔獣見たことないよ。あっさり片付いたわね。これで終わりとは。どうなってんのよこれ。残業術師。不吉なことばかり。ちょっと近づいてこないで体が 갑자기 둘의 상태가 이상해져 버렸고 多分攻撃を受けると社畜になってしまうんだ。過労で倒れるまでアリのように働き続けるっていうあれだよ。ではあれが上司ボス魔獣。じゃあ早くボス魔獣を倒さないと。僕が行く。ボス自体はそんなに強くないと思うんだ。誠くんは部下に回復魔法をかけて大丈夫。僕を信じて。 또다시 무언가가 떠오른 듯한 미나토가 진두지휘했고 今だ。レイトヒールに使い倒されることに慣れてて回復とかサポートは想定していない。 그런데 미나토가 방심한 틈에 보스는 뒤에서 기습하려 하는데 유토리아가 미나토를 구하는데 성공합니다. 이번 던전에서 엄청난 양의 레어어스를 획득했고 ほんと最悪だったわ。だったらあんな感じで仕事に振り回されるの。早いとこ監禁して博物館へ行くわよ。確かに相続税を納付していただきました。 키보 컴퍼니는 드디어 유산을 되찾는데 성공합니다. これが先代の遺産。この武器もいいものだよ。やりましたね社長。父さん、なんでこんないいものを寄贈なんかしたんだろう。これは何でしょう。それって映写装置？父さん？これはどういう。 병사장치에는 미나토의 아버지가 남겨둔 말이 있었고 この装備はあえて寄贈した。そうだ、お前らを試すためだ。ずいぶん大変でしたけどどうにか合格できましたね。お前たちがこれを見ている頃、俺は大型門にいる。今大型門には何やら異変が起きている。このままだとゲートビア全体がヤバくなる。あの機械化ダンジョンも大型門の影響で。だからお前らも追ってこい。経営が軌道に乗ってきたら俺を探し出して協力しろ。父さんが大型門に何を考えてるんだろう。これって何年か前に撮った会社の集合写真ですね。珍しく先代が撮ろうって言い出したんだよね。社員のみんなを大事に思ってたからだと思うよ。父さんはよく社員は大事な家族だってそう言ってたから。面と向かって言われたことはないけど先代らしいかもですね。あれまだ何か入ってるよ。セクシー写真ですか。控えめに言っても最低ね。 미나토는 향후 회사 경영과 병행해서 아버지 또한 수색하기로 결심했고 大型門に向かったんなら
私たちも行けばいいんじゃない？12人機関が厳重に管理してる。女神様に依頼してみるというのはどうでしょう。呼び出すには大量のキラクリが必要なんじゃなかったっけ？相続税の5倍ほどですね。 이들은 어떤 소원이든 들어준다는 여신을 만나기 위해 대량의 돈이 필요했습니다. 私たちを信頼しなさい。企業目標が決定しましたね。みんなありがとう。ファイトー！社長になってからそろそろ半年、この調子でもっと社長らしくなれるよう頑張らないと。みんなおはよう。社長、おはようございます。今日他の皆さんは？朝一でダンジョンに向かわれましたよ。ガイドさんは書類の整理ですか？お一人だと大変ですよね。僕も何か手伝わせてください。ではダンジョンの記録に関するもの。元気になりそうな量ですね。任せてください。今期は少ないんです。ここの計算間違えてますよ。気をつけます。昔先代も同じ間違いをしていたので。2台揃ってごめんなさい。懐かしいです。そろそろお昼にしましょうか。いつもと違うランチはどうでしょう。いい風だな。今日はここでのんびりランチにしましょう。美味しそう。どうぞご遠慮なく。うわ、美味しい。隠し味にちょっぴりしびれ草を入れてます。たくさんあるのでどうぞ。ごちそうさまでした。コーヒーです。ありがとうございます。美味しい。グルメリポーターには向いてなさそうですね。ガイドさんはもう何年もうちで働いてくれてるんですよね。希望で働こうと決めたのは社長のおかげなんですよ。僕何かしましたっけ？そろそろ仕事に戻らないとです。気になるな。ガイドさんはほとんど片付けてる。誰かいるか？ 잠시 후 한 진상 손님이 키보 컴퍼니에 찾아왔고 預けただろうが X カリブ待ってたなら忘れるわけないと。そのような依頼は受けたまわっておりませんね。こっちに預かり証もあんだぞ。こうしたものではありませんね。偽物だってのかこら。その通りです。なんだてめえは。この会社の社長です。ガイドさん、ここは僕が。大丈夫です。ゴニョコニョコニョコニョ。それでですね。ガイドさん、何を言ったんですか？企業秘密です。この雰囲気って他にも知ってるような。 퇴근 후 둘은 맥주 한 잔을 마시러 왔는데 でもかばってくれて嬉しかったです。何年経っても社長は相変わらずなんですね。こちらこそガイドさんと一緒で光栄です。おかわりお願いします。これは負けてられない。全然酔ってませんって。ちょっと休んでいきましょう。そういうガイドさんこそ働きすぎですよ。僕子供の頃何かしました？社長が7歳の頃なんですが、あの頃を思い出します。思い出話はまた今度ですね。 다음날 다시 회사에 출근한 미나토. あれ、何か忘れ物？社長、明日は何してるの？だったらちょっと私に付き合ってくれない？遅れないでよね。 이번엔 아카리와 함께 시간을 보내게 되었죠. ごめん、なんか家の時計が止まってて買い物に付き合ってほしいのよ。買い物って何を買いに来たの？ 아카리는 한 남자의 선물을 사고 싶다 말했고 その人は冒険者？まあ一応そうね。いろいろあるわね。この鎧着てみてよ。僕が？結構似合うと思うけど。全然しっくりこない。ちゃんと筋トレとかしてる？それは。見てみたけど武器とか防具は難しそうね。何食べてるの？ケバブよ、ケバブ。ちゃんと社長のも買ってあるから。めっちゃヤミーよ。そっちのも一口もらっていい？僕の？でもそれって関節。いいじゃない。こっちも超ヤミー。何これ高っ。 또다시 쇼핑을 하러 왔지만 마음에 드는 걸 고르기가 어려웠죠. 15万ゴールド？こっちの靴はむくみ改善効果か。ねえ、社長だったらどれがいい？ネクタイピン？値段の割にはデザインいい感じだし。じゃあ決めた。これにする。めんどくさくなったのかな？ラッピングお願いします。そもそも誰にあげるんだろう。そっか。きっとライバーさんも喜んでくれるね。ちり紙1枚だってもったいないわ。はい。プレゼント。遺産の件でも頑張ってくれたし、おかげでボーナスも少し確かに初めは頼りなかった。今では大切な存在よ。自慢の社長だわ。だからこれはほんの気持ち。ありがとう。
大切にするよ。ありがとう社長。わざわざ買い出しに付き合ってくれて。最近気になる子とかいる？気になる子？誠くんが話題にするのは意外というか、別に隠すことでもないし。どちらも素敵だし、選ぶに選べない僕はやっぱりその後どうなったんですか？何何？ただいま。その冒険者に話しかけたんだって。何の話？言葉を喋る魔獣がいたんだって。ファムネラって知ってる？人型の魔獣ですね。すごい流暢に喋るのがいるらしいわ。みたい。え？言葉を喋れるんだよ。我慢できない。会いたくて行っちゃった。かなりの重傷ね。僕たちも行ってみよう。この前の機械化ダンジョンに続いて今度は喋る魔獣。遅いよみんな。誠の分を持ってくるの大変だったのよ。 이들은 말하는 마술을 보기 위해 던전에 왔고 いないなぁ。確かファムネラは群れを作る種族です。みんなあれ見て。それってキラクリ？サムネラはこういう光るものが大好きなんだよね。サムネラだ。ねえねえ、君は喋れる？僕は誠。ほら、社長指示を。ここは追い払うだけにしよう。 일단은 팜넬라들을 물러나게 만들었습니다. サムネラはもともと頭のいい魔獣なんだ。誠くんも今後はもう少し慎重に行動した方が。これからはもっと落ち着。ナイオロンだ。ナイオロンは特殊な薬草で回復魔法の代わりになるんだ。誠、いい加減にしなさい。分かってるよ。あれはクリスタルフラワーだ。押しすぎて震える。気をつけないと。 결국 미나토와 마코노는 어느 구덩이에 빠져버리고 말았습니다. 誠くん大丈夫？おーいユトリア。どうしよう。なんだろうあれ。 그때 하필 이곳에 마수들이 나타났고 絶対絶命かも。ずっと深くまで続いてるみたい。 구덩이가 너무 깊어 전투요원들의 지원도 받을 수가 없는 상황. 仕方ないでありますね。歯ごたえばかりでうまみゼロ。全部平らげた。ごちそうさまであります。社長殿。我が輩は意外と社長殿のことを気に入っているであります。 이어 미나토에게 말을 거는 정체불명의 존재. 希望カンパニーをとても大切に思っているであります。純粋でまっすぐで心優しい青年であります。誠殿のことをこれからもよろしく頼むであります。あれ、僕確か穴を滑り落ちて。社長は大丈夫だった？ 미나토는 눈치를 보며 아무 일 없었다 답하죠. ごめんなさい。大丈夫だよ。まああんまり無茶なことはしない方がいいだろうけど。落ち着いて冷静に行動する。本当に純粋でまっすぐで優しいな。どこか別の道を探そう。이들은 이곳에서 한 소녀를 만나게 되는데 私ミネコ。僕は社長の湊で、こちらは社員の誠。社長、そんなにかしこまらなくてもいいんじゃない？もし知ってたら上に行ける道を教えてもらえないかな。そこ頭気をつける。道お詳しいんですね。ここ上がる。上行ける。御社の住所か連絡先をとかいい。 마코토는 미네코에게 얼굴을 보여달라 요청했습니다. 사실 미네코의 정체는 팜넬라였습니다. でも普通のファムネラとちょっと違うような。人間の言葉を喋るっていう。やっぱりそうだったんだね。すぐに確かめたかったけど落ち着いて行動するって決めたから。もう行く。君怪我してるよね。回復ならお手の物だよ。ナイオロンを塗っておくね。すぐに痛みが取れるよ。はい、これでもう大丈夫。別にミネコそのままでもよかった。なんか余計なことをしちゃったかな。君に会うためにこのダンジョンに来た。よかったら僕と友達になってくれないかな。ミネコのこともっと知りたいんだ。 그렇게 둘이 친구가 되려던 그 순간 誠から離れろ。俺に助けられたことちゃんと姉さんに伝えてくれよ。なんてことするんだよ。 그때 다른 인원들과도 다시 만날 수 있었습니다. どうしたの？何かあったの？ミネコを追いかけたい。ミネコと友達になりたい。自分のことをミネコって言ってた。 마코토는 미네코와 있었던 일에 대해 설명했고 僕はミネコと友達になりたい。どうなの？探してみるべき？突然変異だとしても何か理由があるはずだ。大型門の影響ですか？ 그렇게 이들은 함께 미네코를 찾기로 결심하죠. なんで俺までファムネラ探しを。つべこべ言わない。社長
動かないでください。俺に任せろ。待ちなさいって。無理に戦う必要ないよ。キラキラしたのを集めてるわ。あのファムネラの後をつければ群れの巣にたどり着けるんじゃない？行こう。見失わないように気をつけて。 몰래 팜넬라의 뒤를 쫓았고 ミネコ怪我をしてたよね。あの傷は爪で引っかかれた跡だった。ちょっとどういうことなの？ミネコは多分他のファムネラたちから意地悪されてる。もしこれ以上嫌がらせがエスカレートしたら。ここが群れの巣みたいだね。ミネコだ。やっぱりミネコは阻害されてるんだ。助けよう社長。あの数を相手にするのは危険だし、ここはファムネラの巣なんだ。一つ提案なんだけど。よさないか。 라이버가 미끼 역할이 되어주었고 覚悟の上とは言いましたけれども、なんでこれだけこんな真似を。ついてこい。 팜넬라가 반짝이는 걸 좋아하는 습성을 이용해 제대로 어그로를 끌어주었죠. 大丈夫ですかねライバーさん。少しは役に立ってもらわないと。 마코토는 다시 미네코와 재회할 수 있었는데 誠悪い人間じゃない。人間怖い。仲間もミネコいじめる。書いてくる。だったら僕たちと一緒に来ない？ここにいたってミネコにはいいことないと思う。希望カンパニーの社員になってよ。いくら言葉が喋れてもその子は魔獣なんだよ。たとえ種族が違ってもきっと分かり合うことはできる。僕もミネコに入社してほしいと思う。みんなはどうかな？ 모두가 미네코와 동료가 되는 것에 동의합니다. 希望カンパニーの一員になってくれませんか？ミネコ冒険者になる。 그런데 그 순간 여왕 팜넬라가 나타났고 夜だ。もう小銭はない。 그 시각 라이버는 열일 중이었죠. これもファムネラなの？やたらとでっかいわよ。ファムネラの女王で群れを束ねるリーダーだよ。どうすんのよ社長。どうして全然効果ないわよ。待って。僕とミネコが。そうだよねミネコ。ファムネラはアンデッド系の魔獣だ。 마코토의 힐은 팜넬라에게 상당한 공격이 되었고 今だ。みんな攻撃を。もうマジックポイントだ。きっとあれが女王の証なんだ。 그렇게 무사히 여왕 팜넬라를 제압하는 데 성공합니다. ミネコはもう立派なうちの社員だよ。よかったねミネコ。なんだどうした。なんだか知らんが、これでようやくあかりたちのもとに。よし、これで一件落着だね。社長、ん？ちょっといいですか？キラクリを集めて先代を探すという企業目標があること。我が社の経営状況は決して良好というわけでは。そんな中でまた新入社員を増やすとなると 유토리아는 이로 인해 회사의 목표가 흐려질까봐 걱정이었는데 お金困ってる？さすがファムネラ、耳がいいな。 이들을 어디론가 데려가는 미네코. 取って食われたりしないわよね。貴重なレアアースばかりです。キラキラ綺麗だから。これ見てたらほっとした。キラキラの光が慰めてくれた。ミネコ一人じゃなくなったから。これ全部あげる。女神様を呼び出すのに必要な量の半分はありません。誠くんとミネコのおかげだね。こんな素敵な輝きになったんだよ。クリスタルフラワー。あの時僕が取れなかった。ありがとうミネコ。これならミネコを雇ってもお釣りが来るんじゃない？頼れるルーキーです。やめろ、俺リーダーじゃない。 예상치 못한 성과들로 생각보다 돈이 빠르게 모이고 있었고 思ったよりも早く女神様が呼び出せそうですよ。オフィスルックもバッチリだね。目標達成までもう一頑張りね。今日もダンジョン探索頑張るぞー。あれ？みんなどうしたの？ 그런데 오늘은 다들 일정이 있어 던전 탐색이 어려웠고 僕も今日はちょっと。ミネコと植物採集ご一緒できずに申し訳ありません。 결국 남은 멤버는 미나토와 유토리아 뿐이었습니다. でもユトリアはあくまで秘書なわけだし。先代の時はバトル要員として活躍されていたじゃない。ユトリアさんすごかったんですよ。殲滅のユトリア、死神のユトリア。ユトリアの武勇伝。
確かに私は戦闘もできます。ゆとりやさんと社長でダンジョン探索をお願いします。戦ってみます。 이렇게 단둘이 던전 탐색을 오게 되었고 じゃあ行こっか。その前になんか口調がバトル要員の今は幼馴染のゆとりやよ。やっぱこっちのゆとりやの方がいいかも。 그런데 사실 다른 멤버들은 일정이 있던 게 아니었죠. これで2人の距離も縮まるんじゃない？どっかの誰かさんとは大違いね。ありがとう。すごいねゆとりや。現役の時よりだいぶ腕がなまってるし。さすが死神と呼ばれるだけのことは。何？昔は近所の悪ガキと喧嘩してすぐに流されてたのに。お、あれって足つきスラビ？切れば切るほど。だったらどうすれば？と弱点を攻撃すれば増えなくなる。なんとかして。あれだよ、あのネクタイ。できたりとも逃がさないから。殲滅のゆとりや、絶対に怒らせないようにしよう。 한바탕 소동이 끝났고 港に社長頼んだ時を思い出しちゃうね。でもこうして2人でダンジョンに来るなんて思わなかった。子供の頃に冒険者ごっこをした時は逆だったのにね。で、なんだかノスタルジックになっちゃった。思ったよりも手に入ったね。また機会があったらよろしくね、港。 늦은 밤 사무실에서 야근을 하게 된 두 사람. 打ち込みが終わった分は倉庫にしまっちゃう感じ？しまっちゃください。色っぽいけど。 갑자기 유토리아가 장르를 바꿔버리려 하는데 体がほてっちゃって。ゆとりや。 쓰러져서 다행이라 해야 할지 모르겠지만 노딱의 위기를 넘겼다 생각했는데 まずは人工呼吸、それとも心臓マッサージ。 생각보다 위험한 놈이었죠. 다행히 잠시 후 유토리아는 기력을 되찾았고 ゆとりや倒れちゃったんだよ。すいません。今はゆっくり寝て疲れを取るのが仕事だよ。何かあったら呼んでね。よし。おいしい。よかった。たまには具合が悪くなるのもいいなと思ってしっかり看病してくださいね。了解。社長はもう帰ってもらっていいですよ。その辺で寝るから大丈夫。よかったらベッドを半分使ってください。いや、一応ソファーで寝ようと思ってたんだけど。これは秘書としてじゃなく幼馴染として言ってるの。 유토리아의 박력에 미나토는 어쩔 수 없는 척했고 子供の頃はよくこうやって一緒に並んで寝てたよね。根っこのところは幼馴染のままなんだね。女神様を召喚して先代を見つけられたらその後は港は社長を辞めちゃうの。でも今はもう少し社長を続けたいかな。温かい現場とそこで働くみんなのことが戻ってきても社長を続けたい。私ももうちょっと港の秘書をやっていたいから。ああ、そうか。おはようございます、社長。すっかり元気になりました。看病のお礼と言ってはなんですが、どうぞこちらへ。いただきます。やっぱりゆとりやといる時が誰よりも落ち着くな。 그때 다른 직원들도 모두 출근했고 せっかくゆとりやが作ってくれたんだから。そういうことか。 순간 거대한 지진이 울리며 갑자기 새로운 던전이 생겼습니다. 他のみんなも怪我とかしてない？私も問題ありません。どうしたのミネコ？匂いがする。あっち。え？僕たちも追いかけよう。ガイドさんは留守番をお願いします。大丈夫ですよ。誰かが一晩で作ったとか？前に探索した奇妙なダンジョンと同じかも。あの時のゲートも突然現れたはず。キラキラ光るやつの匂い、ミネコが集めてたのよりたくさん。それだけの量なら女神様を召喚するのにキラクリが。社長、どうされますか？そこにキラクリがあるなら手に入れないと。社長が行くって言うならついていくわ。これは我が社にとっての大きなチャンス。 그렇게 이들은 던전을 탐색하기로 결정했습니다. 한편 라이버와 발밑 또한 이곳으로 향하고 있었고 まだ誰も手をつけてないダンジョンだ。この前のピアラはどうしたんですか？あいつらのせいでどれだけひどい目にあったか。ライバーさん、この前はお世話になりました。あら、港さんこんにちは。 그런데 이곳엔 스바루도 와 있었죠. 超一流の上場企業インペリアルの社員よ。名前は確かスバルさん。ちょっと待ちなさいよ。なんでもいいけど今度こそ負けないわよ。行きましょう、社長。 멤버들은 던전 안으로 들어왔고 ミネコ、キラクリの匂いはする？不思議な相互さを感じるわ。ってこいつら。でもなんか様子がおかしくない？今度は前みたいにいかないんだから。完全にトラウマなんだ。ミネコ、気をつけて。
あの魔獣たち以前より辛そうでした。ゆとりや、しっかり。社長たちは？僕たちはこっち。けど完全に離れ離れよ。だったらとりあえず先に進むしかないと思う。奥で合流しよう。 떨어진 일행들은 안쪽에서 합류하기로 했고 社長たち大丈夫かな？なんとかなりすぎちゃったりして。 그때 삼두마수가 또다시 나타났습니다. なんか弱ってるけど前より強くなってるんだから。 저번 작전처럼 마리카가 주의를 끄는 사이 기습을 준비했고 私の魔法は超すごいのよ。レディーの話はちゃんと聞きなさいよ。今度は私たちの番ね。なんだかいつもと感じが違う気が。もしかして具合が悪いのでは？それは体調のせいとかじゃなくて、ゆとりやがどうぞ続けてください。熱を測っていただけで。確かに熱々だったな。そんなことよりこの先ご一緒しませんか？旅は道連れって言いますし。同行させてもらえると助かりますが。 그렇게 사이엣지 멤버들과 동행하게 됩니다. ランク2つ星の底辺社長とその秘書が一緒。あかりの知り合いだし守ってやるさ。そんな気遣いは無用かもしれませんよ。何せ湊さんはおっと魔獣ですよ。ライバーさんは前面で防御を優先し。 또다시 미나토의 엄청난 진두지휘가 시작되는데 よし、今回もうまくいったわ。3つの首を喧嘩させるなんてよく知ってたわね。社長、何者？冒険者ランクは2つ星で。2つ星？謎の男ね。よいしょ。社長の履歴書ですね。やった。あれほど的確な指揮を取れる人はいませんよ。お前本当に冒険者ランクは2つ星なのか？さすがのライバーさんも気づきましたか。ご本人は素性を隠しているようですが、知られたくない過去があるとかいったことを覚えてますか？同じ時期に某一流企業を辞めた優秀な社員はやっぱり湊さんのことなんです。実はインペリアルに勤めてたって。隠さなくてもいいじゃないですか。暴力事件でクビになったんですから。冗談だろ。暴力事件ってどういうことなの？社長、無事でよかった。社長が教えてくれた方法でバッチリだったわ。なんだ、何の音だ。まずい、皆さん。経営者サイコパスだ。基本能力は大幅にアップするけど心も体も痛みを感じない。チートな自己中社長ってわけね。誰か湊さんを。はい、すぐに回復します。社長はインペリアルにいたんですね。教えてください。一体何があったのか。 이제야 밝혀지는 미나토의 과거. 星2つのランクにしては頑張ってる方じゃねえの。 미나토는 과거 임페리얼에서 부조리한 상사 한 명을 만났었고 同期のお荷物が帰ってきたか。今日も気楽にはゲットならずか。給料もらってんだろ。死ぬ気でやれよ。お前みたいなネクラのバカ、人事もなんで採用するかね。やめてください。ダメな部下の正し方を教えてやってんだ。俺は上司だぞ。その事件が原因でインペリアルをクビに。そのようなことがあったんですね。湊さんは殴ってなどいません。腹いせに湊さんをクビにしたそうです。情けなさすぎる。でも我慢偉い。湊はいつだって優しいんですね。事件のこと聞きました。誤解していてすいません。まずはあちらをどうにかしなくては。指揮をお願いします。僕がスバルさんに指示を。みんな気を失っててごめん。僕の指示で動いて。私もご一緒しますよ。経営者サイコパスは効率至上主義だ。遠距離から魔獣の注意を引きつけてください。ミネコとユトリアは2人をサポートしながら隙を見て攻撃して、準近接距離での攻撃を。誠くんは援護と回復をお願い。さあこちらです。ご自由にどうぞ。社長も浮かばれるわ。あかりさんは右、ライバーさんは左から。ユトリアそこ。ムカつくな的確な指示だ。さすがは湊さんですね。やった。どうしたんでしょうか。何なの。みんな社畜にされてるのね。見るに耐えないパワハラですね。おいおい、ひ弱な社長を引っ込んで。君たちどう見たって働きすぎだよ。だけど本来労働者と雇用者は対等なんだ。確かにボスには業務の指示が求められます。役割が違うからこそお互いに尊重し合うことが大事なんです。一緒に働くみんなへの思いやりを忘れないようにしたい。
さと受領院を押してしまえ。やっぱり今はやめておきます。まったく甘いやつだ。キラクリのことは忘れてないから安心して。これだけあれば目標達成どころかお釣りが来ます。やはり大型門のせいでしょう。我々はブラックダンジョンと呼んでいます。 스바루는 모음청 기준이 아닌 회사의 분석으로 미나토는 사실 7성에 가까운 능력이라 말해주죠. そうなんですか？おしゃべりをしている時間はないようです。このダンジョンは間もなく消滅します。私たちも退散しましょうか。では希望の皆さん、ごきげんよ 드디어 여신을 부를 수 있는 키라크리를 모두 모았고 う。では女神様の召喚を行います。いよいよですね。それではご希望の案件を一つお受けいたしましょう。湊の父親は今どこにいますか？わかりません。そのものが現在この世界に存在しない。この世界ではなく大型門の向こうにいるというだけ。何分係長ですので、その問いにお答えするには本部長クラスでないと。女神様の世界もいろいろとあるんですね。とんだ無駄働きだったわね。でも収穫はあったよ。父さんは大型門の向こうでとんでもない冒険をしてるんだ。僕も大型門のことを調べようと思うんだ。付き合うに決まってるじゃない。ミネコ、誠と一緒。ありがとう。みんな頑張っていこう。希望ファイトー。